い、皆さんこんばんは、レイです。いかがお過ごしですか？今日は全国的に暖かかったなって感じするんですけど、めちゃくちゃ暑くて、もしかしたら冷房を使ったって人もいるんじゃないですか？私は暑いのが得意なので大丈夫でした。ってことで、今日も F1 2019 レース見ていきたいと思います。今回は第8戦フランスグランプリです。早いね、もう8戦です。もう少しで2桁いっちゃいますけれども、今回も長丁場になります。皆さん飲み物片手に気楽に見ていただければなと思っております。私は今日は麦茶片手にわちゃわちゃやっていきたいと思います。皆さんどうもどうもこんばんは。お集まりいただけましたでしょうか？今日は第8戦フランスグランプリを行います。やっほやっほー、大丈夫かな、どうかなどうかな。さあさあさあ、じゃあそろそろ始めていこうかなって思ってます。いいかな。じゃあまずはね、始めていこうと言ったものの、これがなきゃこれがなきゃだね。はい、じゃあ前回の第7戦終了時点のポイントランキング、今回も振り返っていきたいと思います。ドライバーズランキング、1位ハミルトン124ポイント、2位ベッテル109ポイント、3位が我らアルボン105ポイント、4位がボッタス90ポイント、5位がルクレール64ポイントとなっております。そしてコンストラクターズランキングが、1位がメルセデス214ポイント、2位がフェラーリ173ポイント、3位がレッドブル152ポイント、4位がマクラーレン48ポイント、5位がレーシングポイント43ポイントと続いております。さあさあさあ、この順位が一つでも上がるといいなフランスでと思うんですけれども、皆さん応援をね届けていただければなと思っております。さあさあ、それじゃあわちゃわちゃオラオラいきますか。それでは始めていきたいと思います。フランスグランプリの予選開始まであとわずか。どのチームも最終調整に余念がありません。はい、ポールポジションをかけた戦いが間もなく始まろうとしています。さあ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 、フランスグランプリ予選アタックが始まっております。予選はところどころカットしながら、この後の、決勝はノーカットでお届けしております。今回もハンドルではなく普通のコントローラーでレッドブル、ホンダ、アルボンを操作してタイトルを目指していきたいと思います。こちらの放送はメルセデス、打倒メルセデス、打倒フェラーリを掲げておりますので、皆さんレッドブル、ホンダ、アルボンの応援をよろしくお願いいたします。画面左上に見える P5 というのは、今は5位を走っていますということですね。少し一つ順位を落として、現在は6位を走っております。その下の、前後の、ドライバー、その隣に書いてある丸 S というのは、今はソフトタイヤを履いているということを意味しております。そして反対側、画面の右上、ロゴの下ですね、 L4 と書いているのは、今現在どんな国を走行中という意味になっております。今回はね、レッドブルホンダのアルボンを操作しているので、仲間はマックス・ベルスタッペンになっております。最近はね、リタイアしないと好調なので、今回もね、2人で無事完走できればなと思ってます。さあさあ、現在は変わらず6位、前にはベッテルがありますね。1位はボッタスです。さあ、目の前に捉えていますけれども、どうでしょうどうでしょう。すごいぞ、ゴールポジションだ。さあさあ、ポールポジションを獲得することができました。これで明日のレースに向けた準備が整いました。しかし、まずグリッドの最前列に
誰が並んだのかを見ておきましょう。アルボン、ボッタス、ルイス・ハミルトン。これで予選は終了です。明日はグランプリの本戦になります。ぜひ引き続きご覧ください。はい、ということで今回アルボン1位で予選を通過することができました。やったねやったね、久しぶり。さあこっからが本番決勝になります。またこの瞬間がやってきました。はい、ドライバーたちは今日の重要なチャンピオンシップレースに向けて入念な準備を行っています。うんうんうん、ポールリカールは左コーナーが6つ、右コーナーが9つの計15コーナーで構成された全長 5.8 キロのサーキット。ミストラルストレートの中間には試験員が設けられており、大きな抜きどころとなっています。独特なストライプ模様のランオフエリアはグリップが低く、走るとタイヤが激しく摩耗するので注意が必要です。摩耗って何？消耗とかってこと？摩擦？まもなく決勝開始ですが、コースに移る前に一つ質問です。はいはい、アンソニー、今日のレースに向けてどんな戦略が予想されますか？のナビ機かドライバーとチームがレースに向けて検討する要素といえば、タイヤマネージメント、燃料マネージメント、ERS マネージメントなど実に様々ですね。しかし今日の決勝の分け目となるのはピットの使いどころでしょうね。これが早すぎると後でもう一度ピットインすることになりますが、あまりピットを渋りすぎても不利な状態のまま走り続けることになります。素晴らしい予選セッションの結果、今日のレースのスターティンググリッドは次のようになりました。ポールポジションからスタートするのはアレクサンダー・アルボン、横にはバルテリ・ボッタスが並びます。残りのグリッドに移りましょう。ハミルトン、フェルスタッペン、シャルル・ルクレール、ベッテ、ペレス、ノリス、キュルケンベルグ、キミ・ライコネン、クビアト、グロージャン、ピエール・ガスリー、ジョビナッツィ、ストロール、サインツ、ダニエル・リカルド、ケビン・マグヌッセン、クビサ、グリッドラインナップの最後はジョージ・ラッセル。まもなくスタートとなります。はい、コースの方を確認しておきましょう。よっしゃよっしゃ、みんな応援してくれ。すぐにターン1が来る。うん、スタートです。混雑するから注意しろ。ほいほい。ジージャービーさん、最近の F1 を全く見てないから今自分の今のレースと同じく勉強中。よっしゃ、一緒に勉強していこう。さあ、始まりました。そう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 、おっとおっとおっと、ラッカスに行かれてしまいましたが、そうですね、ちょっと床が床っていうか地面のあれが綺麗で、ラインが、うん、速くない？ボッタスなんかかなり下田さん、こんばんは。いつも動画見てます。初めて配信見ます。ありがとうございます。大体ね、この曜日と時間帯にこの F1 の放送をやっているので、お時間あれば。はい。さあ、左上のピン2の隣に書いてある20っていうのは現在20台走っているということです。この数が減ればリタイアしたマシンが出たということになります。今回ハラスバークは22周走ります。なんかこの辺すごい変態カーブじゃない？変わってるよね。ここの左下のマップを見るとまた曲がるのに、また曲がるのに不思議なコースの感じが、ここもさ隣のコースと近いじゃない？ちょっとなんか手振れそうだね、やっぱみたいな。なるほどさん、今日はお客さん多いです。あ、本当？ありがとうございます。コロちゃんでさん、いつも動画拝見させていただいております。ありがとうございます。さあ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 。ボッタスには抜かれたものの、1秒後ろについて2位になってますね。いいんじゃないですか、なかなか。下田さん、実はこの配信アーカイブきっかけに自分のゲーム買いました。お、F1。2019年はチームとプレイ法があるのかどっちなの？もうね、そこにボッタスがで、これはね、後ろがハミルトンだからね、メルセデスサンドになっちゃってる。まずいね。後ろだったらね、あるもんな。
になっちゃうよって感じなんだけど。キリノさん、F1 の1秒離れますねはね、まあそうなんだけど、まだ2周目だから大丈夫かなみたいな。前回はさ、1位となんか15秒差ぐらいじゃなかったって、最終的にすっごい離れたからさ、なんか1秒ならまだなんとかいけるかなって感じました。もちろんね、0.7秒とかもね、もうあるんだけど。ドライバーさん、ボッテスより後ろのハミルトンの声わかる。そう、ハミルトン1位高いからさ、この放送。北風さん、バトルに弱いボッテスだっけ。あ、そうなんだ。このゲーム中でもボッテスはそういう感じになってないかな。島田さんは冬までやってる。おグニグニ地帯で、グニグニ地帯でなんとか抜かしたいけど、やったじゃん。3もね、0.6秒、0.4秒ほど縮めてまいりました。いいんじゃない。でも序盤にファスティストラップとかして、周りにプレッシャーとか、3位が6だよね。ハミルトンは、どこに左のね、マップが、チームごとに色が分かれてるんですね。この丸のマーカーが。それで大体ね、どういうチームがどの辺にいるとか。レーダーによると、あと5分ほどで雨雲が来る。おっと。落ち着いて走ってくれ。あと5分ほどで雨が降る。でもなんか天気見る感じ、そんな感じしないんだけど。雨はちょっとね、雨はきついよ。スピンだね。覚えてるかな、かなりね、序盤にこのアルバムスピンしたことがあるんですよ、雨の中ね。だし、なんと言ってもね、雨とか降るとね、放送がね、重くなっちゃうの心配なんですよ、私は。心配になっちゃうのよ。画像がかくついている。ちょっと読み込みしてみてください。やっぱり最近ね、そのみんながこぞって、YouTube をね、やっぱり見るから、でもね、YouTube 側もね、かなりね、ここ最近重くなっているとのことなんですよ。なるほど。現在は27周中の第4周を走っております。ソフトタイヤはね、消耗が激しい分速いって感じなので、どれだけソフトで引っ張れるかっていうところなのかな。しないように雨の中走ろうとすると、どうしてもね、普通のコントローラーだからハンドルじゃなくてね、直角運転になっちゃうからすごく雨が難しいとのことなんですよ。ボッタスとの差はちょっと開いちゃって1秒ほどですかね。後ろのルクレールは4秒以上離しているので、あまり心配はないかなとは思います。VMAX さんでいいかな、こんばんは。前回見忘れたら映像が良かった。今日は勝てそうな感じがするんですが、こうは望みませんよね。そう。本当に刻々？こっちはね、そんなことないんだけど、どうしようかなって言っても、どうすればいいのかって感じなんだけど、
本当？ね、その 前回じゃないな、前に一回すっごいね画像がカクカクしちゃって、ちょっとリベンジマッチってことで翌日に変えたことがあったんですけど、その時はね、私が今ねこうやって放送を送っている方の画面でもカクカクしちゃってて、で見てるみんなもカクカクしちゃってるっていう状況だったんだけど、今回はねこっちは挿して問題はないので、やっぱり言うっていうことなのかな。感じ、そう、ちょっとすいませんが、見ている方の側でね、ちょっと画質落としてみたり読み込みしてみるとか、ブラウザ変えてみるとか、ちょっという感じですいません、お願いします。このランクに投票してくれ。指示が出ましたけど、どうかな。ちょっとなのでとりあえず進めますね。このままとりあえず27周を走りたいなとは思ってます。なんかさっき私幕末志士のさ YouTube の放送見てたんだけど、なんか7万人超えとかしてて、いろんな人が見てるのかな YouTube。 黒岩さん、空が暗くなってきたね。ちょっと画面にも雨が、水滴がついてきました。やはり雨が降っちゃうのかな、にわか雨とかだと思うんだけどね。キリノさん、まだちょっと早いかと、天気が変わる可能性があるのでできるだけ引っ張りたいですね。雨用のタイヤとかにしちゃうとやっぱりね、思うように走れないことが多いから。ピコチンさん、いつも声機械でやってるのかと思った。クリアの衝撃は全て、なんていうの？育成っていうのかな？機械じゃないのよ。ちゃんと、私たちがいます。ね、雨来たね。もうこれは、かなり、ドライバーとしても雨を感じるレベルが出てくるじゃない？これ。雨だとね、ちょっとのミスでもすぐにスピンしちゃうということなので、気が抜けない。でもそれはみんな同じ。タイプだね。まだみんな、ちょっとも早いです。ソフトタイヤですけど、タイヤ交換するのかな？オーストラリアのようにスピンしないようにね。あれはね、すごく華麗なスピンだね。雨はドラ的に動かされているから面白いですね。なのでここがドライバーの腕の見せ所って感じかな。PC386 さんでいいのかな。時速300キロでぶつかってくるのがまつぐ怖いね。なんか私よく自転車に乗るんだけどね、天気問わず自転車に乗ることが多いんだけど、もうね、雪とかね、すごい自転車の速度でも痛いの、こっちに向かってくるから。だから、ね、300キロでさ、だとさ、たとえ雨って言ってもすごい痛いだろうね、肌むき出しにさ、してたらさ。タイヤに関しては判断が難しい状況だな。まだスリックの方が早いとは思うが、タイヤの温度も厳しいだろう。インターミディエートタイヤの準備はできているぞ。これはピットインですね、1回目。じゃあ、マックスがピットインに入った。さあ、でも、この数字では通過できる。だって、なんか中間の、なんかちょっとした小雨用のタイヤだよね、これ。確か合ってるかな、みんな。ちゃんと私覚えてるかな。どうだろう。現在2位でピットを出ようとしていますけれども、どうでしょう、どうでしょう。ですね、2位でピットを出て
変わらず。いいですね、全然変わってない。いいんじゃない、いいんじゃない。前にも変わらずボッタス。そう、インターミディエイト。ちょっと惜しい。ちょっと惜しかった。サメなら強いね。インターミディエイト。まあでも、1.4 秒。使用を禁止した。DRS は使用できない。後ろ開いてるね、随分と分かんなくなる。浅い水がつきたいよね。だからあれなんです。もっと雨降ってきちゃったら別に向かうところなんだね、これね。久しぶりだよ雨。大丈夫かな。重くならないといいんだけどな。でもすごいよね、このグラフィックがさ、本当に。見づらくなるのかな。どうになってるの、本当に。でもね、結構降ってきたね。さっきタイヤ変えた時はポツポツって感じだったけど、もうこれはみんな普通に傘差すレベルで降ってるよね。現在は27周中の8周目をしてます。すぐ9周目に入るところですね。私たち前2台がかなり頭一つ飛び抜けているっていう感じだね、これは。少し縮めて前との差は約 1.1 秒です。マークさん、私はまだまだ傘差しませんけど。本当にもう差しな。ここまで来たらびちょびちょよ。とにかく風邪ひっちゃうからね。じゃあ、レイさんにはゲーム内でモノコマイスターとレインマイスターになったし、なんで？なんで？DC さん、まさに押し止め天気はお願いし、後ろとの差は 8.0 秒。トロちゃんでさ、関西人ですか？え、なんか出てた？関西に住んでたことはあるけど、関西弁もしゃべれません、ほとんど。キリノさん、でもウォータースプラッシュは出てませんね。ウォータースプラッシュって何？なんかめちゃくちゃすごい水しぶき的な、タイヤからピューって出てくるんですけど、めちゃくちゃ視界悪くなってきた。もうさ、空もね、あんだけ青空だったのに、スタート時。モナコマイスター、レインマイスター両方とも見せるんですね。キリノさん、車が、ウォータースプラッシュは車が大変に投げる水のこと。歩行者にすごく嫌な顔されるやつなのかな。ウェラクさん、雨は AI が遅いからチャンス。あ、そうなんだ。お、ほんとだ、目の前にいるやん。目の前にボッタスいるじゃん。すごい、ほんとに雨強くなる。ビビレインだよ、ビビレだよ。山田さん、僕も普通のコントローラーでやっていますが、雨降ったら挙動がかなり変わりますね。ねえ、スピンしないようにするのはね、かなり大変とのことなので、安全運転がいいかな。幸い後ろはね、来てないから。前との差はおよそ1秒です。現在10周目を走ってます。クライカンさん、となるとハミルトンと直接対決。今もウォッタスだよ。ハミルトンどこにいるんだろう。なんかどうしたんだろう、今日から来るのかな。なんかいつも強いからさ、なんか後ろの方に行くとさ、どうせ後から追い上げてくるんでしょみたいな感じになるんだけど、私から来るのどうなの。今日はボッタスの大きい力。ヤンボンさん見てるほど緊張してきたね。そうなんだよね、もうね、スピンがね、本当にね、怖いからね。
仕事終わりに来ました。お疲れ様です。最初はね、空も青かったのにね、もうね、ポツポツからもうザーザーになっちゃって、みんなインターミディエイトを履いているんだけど、これはこれでいいのかって感じがする。うんうん、キリムさん、コンディション的にはインターで走れているので、セミウェットくらいですかね。雨量的にはこのまま降ったらハードウェットになりそうです。一番土砂降りの時なんですね。ね、太陽欲しいね。ちょっとね、視界が。でも今日は暑いからちょっと涼しく感じるかも。どう？クイマッコさん、先にフロエットタイヤに行こうとか。そうですね。使えればいいんだ。そういう時。そうだね、だいぶね、床も濡れてるし、こっちの画面も、わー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 、降ってる降ってる。もうこれ絶対、あれだよね、歩いてたら風邪ひくパターンのやつだよね。雲の隙間からね、ちょっと晴れか、晴れそうな感じがするけど、無線で教えてくれるのかな。雨はしばらく続きそうだ。あ、ダメでした。しばらく続くって言われちゃった。おおお、いいじゃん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 。並んだよ一回。しばらくは今のタイヤが最適だろう。あ、本当。そうなんですか。本当ですか。前との差は6秒です。もう左下のマップを見ると後ろには誰もいません。半分なり一騎打ちです。ちょっとクロールいるけど、よいしょ。と、PHX さん、こんばんは。すみません、ご苦労でした。英語で今日はウェットレースですね。そう、かなりね、なんかね、3週目ぐらい、なんかぐらい、6週目かぐらいかな。で、もうね、こんな状態よ。普通の天気が変わってしまった。雨の中の一騎打ち。ポッドキャストアルバム。現在は、27週中の12週目が続きます。ハンドルがすごい頑張ってる感じがすごくない？画面下の方ですよ。かっこいい。おっと、ちょっと開いちゃったね。どうした？ 1.3 秒。カーブでも1回するかな、この謎カーブで。ピットを信じる、ピットを信じる旗、ウッドを吐きたい旗、吐かれてます。ぜひ戦い。左下のね、ちょろっと見えたのは、この正面側に行くんですよ。タイヤの損傷具合はね、やっぱ変えたから。まだなんかいける？いや、すごいなんかその、さ、地面が濡れてるじゃん。そこに光が当たる感じの、なんていうの、グラフィック。すごくない？この見てるの地面に光ってるところ、めちゃくちゃリアルじゃない？すごいわ。さ、アスファルトとかがさ、なんだろう、あれ、アスファルトが濡れた時の匂い好きなんだよね。何言ってるか分かんないと思うかもしれないけど、なんかね、独特な匂いがする気がするの。なんか雨の日って感じがして気がする。キリノさん見づらい。ドライバーを持って大変だ。ドライバーを持って見づらいはず。ほんとすごい。ほんと水の表現がさ、すごいよね。わかる？わかるかな？ちょっとみんな雨降ったら帰りに行く。
すごい。私さ、プレステからプレステ2になった時とかもさ、水の表現ってすごくリアルに、本当にね、わかりやすいと思う。グラフィックの向上に水ってすごく変化がわかりやすいなって感じがするんだけど、とか、そう、夏の匂いいいよね。なんか冬の匂いとかも好きなの。あれは冬の匂いはなんであんなに、ワイパー欲しいね。ウィンウィンってやってほしい。洗剤飛ばしてシャッシャッシャーって。やっぱり左前の血管のタイヤがね、ちょっと他と比べて消耗してるかなって感じだけど、後ろのマシンとの差は 5.2 秒。桐野さん、アスファルトってガソリンを精製した時にこれ不純物なんですよね。なんかその上積みをね、使ってる感じ、コーヒーと一緒よ。まあね、ガソリンに使ってるからね。でもね、余すことなく使えるのはいいよね。お、ルクレールくんね、あのハミルトンもいるのではこれ。今ね、半分過ぎたところで、この27周中の14周目変わらずに、前にはポッター、後ろにはルクレール、怖くない。ちょっと地味に、でもまた話してる。あ、そうでもない。近づいてきて前と離れちゃう。ちょっとこれはちょっとドキドキよ。 2.7 秒ほど前と比べたかな。まだね、後ろは5秒ほど開いているみたいだけど、さっきはね、7秒ぐらい開いてたから、かなりのスピードで追い上げてるから。このあれ、ヒデペンさん、雨が降れば車の差は縮まりますからね。ドライバーの下の力が爆破されるわけです。車くんさん、複雑な天候ね、降れたら怖くなるすぐに。そう、あ、そうなのね。前とは 2.3 秒。んー、かなり開いちゃったね。あと13周。斉藤さん、こんばんは。大丈夫です。現在はフランスグランプリ決勝27周中の15周目後半戦です。降りる早いね。ちょっと高く降ってた節はあったんだけど。7秒ぐらいも下がったから、大丈夫かなみたいな。ちょっと跳ねると思う。チラチラと。ちらと、本当に、登場してきているような気がするけど。せめてどっちか早いのやけどさ、でもさ、ハミルトンもポットスも早いからさ、もうほんとさすがって感じ。うちのノックスはどこだと今。今どこに、どこ走っているんだと。もう楽しいですよ。ん？キリノさん、ハイパワーの車は雨ではスピードが増えるのでも良いになります。一方、パワーのない車はブレーキングが緩やかになる。ことができます。そうなんだ。うちのマックスだから、一瞬だけ。でもね、ほんと最初の方はね、もう親のような気持ちで見ました。バタリタイヤしたの。え、もうこんな早くからバタリタイヤしちゃったの。もう何やってるのよみたいな。インターミディエートをつける、うん、なるほど、変わらずなんだ。2000の人は変わらない回路をもう一度発揮直そうという。コンマ3秒ほど後ろを引き離している。
ちょっと変わらずね、前との差は、ちょっと開いたなって感じで。あと1週間前でピットインするように言われていますけれども。北川さん、ゲームで DRS から使います。と信じる。ね、やっぱ雨長いね、言われた通り。そんなうちのマックスおかしい。そんなおかしい、チームメイトだからね。家族、家族。雨は DRS 使えないの？花毛さん、初見です。やっぱさ、現在27周中の16周目、残り12周目ぐらいですかね。あ、30% 後半ぐらいの3周目が増えてきて、ありますね。まあ、一時は2秒ほど詰められましたけど、後ろはね、ちょっと、今は5秒前後で収まってるって感じかな、差は。前とはね、1秒ちょっとかな。でもね、ちょっとね、空見る感じだと、太陽出てきてるんだよね。雨の感じは、強まっても弱まってもないって感じがするけど、17周目に入りました。前との差は15秒ほど、後ろとはほぼ5秒くらいの差ですかね。多分タイヤは変えた方がいいんじゃないかなとは思う。自然は読めるから天候にさらされると厳しいですね。やっぱこういうところで臨機応変とかね、求められるのかな。こういうところでね、ドライバーの腕がね、中西さん、インターからインターの履き替えも珍しくて、なんか同じの履くって私もあんまりこれ見てきてね、見たことないかなって感じがする。やっぱりこの修理確認してねって。ひどいコンディションに見えるだろうが、水は流れていってる。しばらくはインターミディエートタイヤが最適だろう。前 2.6 秒ぐらい今離れてるみたいな、ちょっと恐ろしい数字って言ってたよ。大丈夫かな。なんかリプレイルと真ん中あたりがいるから、真ん中との差もそんなに、後ろとの差もそんなにないんじゃない。これ怖いよ。前を見て、前に向かって、シールだ。これ、あれじゃね？これ、ボッタスと一緒じゃない？このピットインのタイミング。2回目のピットインになりましたが、ボッタスとおそらく同時ですね、これは。急げ。はい、アイス。はい、来た。早い。めっちゃ早くない？ 1 位？来たんじゃない？ 2 位？ 2 位？ 3 位？いや、いいよ。ボッタスの、ボッタス抜いてる。このタイヤで最後まで走り通せ。ちょっと抜いてる。下、左下見て。ちょっと前にいる。ちょっと前にいる。ちょっとボッタスより前にいる。やったやった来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 た。すごくない？だってちょっとさ、2秒ぐらいさ、ボッタス前にいたじゃん。で、それで同時にピットにしたじゃん。でも、この、早技ピット作業の早技で2秒ちょいの巻いてまさかのここで絆。さすがだわ。やばいな、レッドブルホンダのチームワーク半端ないね。さすがだわ、家族だわ。今一緒抜かれたような気もするけど、そんなことない。現在3位、前はベッテル、後ろにちょっとボッタスが、ほぼ並走状態でつけているのかなという感じですけれども。めちゃくちゃ早かったね、今のね。めっちゃ早かったわ、もう。待ってました、みたいな。
ってたよみたいな、あれでナイスだったね今ね。ね、早かった。どうやってやってた、ちょっとスローで欲しいね。19勝目で1位になりました。ロッタス等々抜き、ロッタスいいな。いやもう後ろにいるのも振り返ったらいるやつだみたいな。 0.6 秒で、その 2.1 秒後ろにブッブレルか、ブレルが控えていますけど、ちょっと後ろ向きたい、ちょっと見たいどこまでいるか。長距離走ってると後ろ気になっちゃうなみたいな、そういう感じがピットで逆転、そのあれはね、めっちゃ上がるね。ロクレールも地味に飲めれてるからね。どうだろう。でもね、やっぱね、ルクリエルも結構来てるのよ。頑張って。ボタスね、ボタスちょっと映りたがってる。左のミラーにね、サイドミラーに映りたがってる節がある。後方のチームメイトとのギャップは 13.3 秒。2位のボッタスとは 0.6 秒ほどの差が開いています。でもこれはね、一瞬で抜かせちゃう。だからまだ20周目だしね。花毛さん、シャルル・ルクレールって言いづらいよね。ほんとそれ。でもね、 F1 のね、人たちもめちゃくちゃ言いづらいから、いつも私たちは苦労をしているんですよしているんですよ。カタカナはね、ダメよ。何見たかと思っちゃう。地味に発生してこれを撮っているでいいんだね。ちょっと開いてるよ、後ろと見て見て、ちょっと開いてる。あ、ちょっと開いた0.8 秒ぐらいかな。そう、ちょっと開いたよ。等間隔見て、めっちゃ左等間隔綺麗なぐらいに並んでおります。右に拳一つ分みんな開けて、順序よく 10m 間隔ちゃんと間隔を開け出してます。えらい。えらいね、ソーシャルディスタンス。えらい。ドルチェさんなのかな。こういう時ね、うちのマークさんに援護してほしいね。どこにいるんだ、一体13秒後ろどれかな。お、後ろは結構離したね。1秒ちょい離してます。テテンさん、 F1 のナレーションはインテータンボーってお疲れです。そう、だからね、たまに雑学とかなんか F1 じゃない動画もたまにあるじゃない。それ来た時ね、あ、今回は早く撮れるぞみたいな感じはね、あるいや本当にね、収録のスピード段違いなんですよ。 F1 ってそうじゃないのって、地味め
とかは特に間違って読んでることに気づかないことが多くて、一文字だけ入れ替わってる、前と後ろがなんか文字が入れ替わってたりとかする、パッと見気づかないよね、文字が続くと。それから喋るはずだ。ダメでしょ。もうでも一応後ろ話してる。いい感じ。キリノさん、ドライバーの名前が足を引っ張ってるけど、そう。大体ね、言い間違うの。大体人名。ヤンボーさん、今回勝っても初優勝。なん。過去にも、チームを取ったことあります。優勝経験はあります。2回は確実に取ってるね。3回取ったかな、あんまり覚えてないの。それは 1.5、 なんか逆にボッタスとルクレールがチキチキレースしてるような。クレールでね、ちょっと争ってもらえればいいかなっていう感じどうかな。でもね、ほんとここでスピンとかにしたらもう邪魔にならないからね。前回ね、してしまったので、今回はね、そんなことはなく、無事に終われればなって思ってます。え、また画面カクカクしてる、本当に。そう、ボッタスとルクレールでやり合ってる間に抵抗にはうまく対処できているが、路面の水たまりを確認したらインターミディエートのままで良さそうだ。じゃあこのまま帰りにって感じかな。もうあとは6週かな。そう、ボッタスがね、チームメートに対するアドバンテージは 13.0。 一応ね、ルクレールとの差が2秒ぐらいあるんだけど、そのね、0.3秒ぐらい後ろにボッタスがいて、あんなにワンツー、ツートップで前走ってきてて、ルクレールがここに来て、2位に移動してますね。カクカクしてる？ちょっとごめん、YouTube 側の問題かなぁ、やっぱり。ちょっと読み込みしたり、画質を落としてみたり、フランスを変えてみたり、すいませんが、お願いします。画面だけカクつけ落ちなんだ、なんだろうな、副音声みたいになってる。現在ストレートコースに入っているアルバン、もうすぐカーブに入ります。後ろとの差は 2.1 秒開いています。ごめん、あんま副音声知らなかった、ごめん。雲からは光が差してきました。ナビか、これナビか。左手に見えますのは、ガードレール的なものです。現在24周目に入りました。今は右回りの大きなカーブに入ってま
く耳には大きいが、前方にも木が見えますね。こちらは自然豊かな町なんでしょうね、まずはね。バスガイドはね、でも私乗り物に死ぬほど弱いからダメだわバスガイドだけはやっちゃいけないと思ってる。わかんないんだって、なんて言うんだろなんか横のやつなんかぶつかっても大丈夫みたいなやつ。フルタッチ実況ごめん、あんまりわかんない。左手に見えるのが私の右手です、意味わからんてとか言ってる間にね、もうね24週だからね、27週しかないからあと4週行けば左の左下のマップ、この点かなり手が開いてる、これはいいんじゃないですか。天から祝福の光が降りてきました。めっちゃロマンチック、すごいね。なんか今なんか飛ばさなかったよね、オブジェクト。大丈夫？缶蹴りでもするかのように目の前にあったオブジェクトをダイヤで弾き飛ばすアルボン。正面に当たったら見てくれる。皆さん下を見てください、地面があります。上を見てください、雲がいますね。あ、本当地味に1台リタイアしてる。やばい、こんな変な、みんな周知の事実のガイドなんてするから。ジージャービーさん、最近のレースはリタイアすごく少ないの。そうなの。そうなの、そうなの。さっき15分ぐらいは雨止まないってけど、まだ来たくない。もうこれは本当雨の中ゴールって感じかな。 PHX の新しい地球スタイル、不音声付き、ガイド付き優しい、全人類に優しい。マークさんお帰りなさい。どうやら YouTube 番組のようですね。まあでもちょっと皆さんも本当にね、この時期はちょっと応援見てください、お願いします。どうしてもね、みんな本当に飛ばしちゃうからさ、で、これ私たちもみんなの暇を潰してもらえるようなものをいろんなところでやってると思うので、すいませんがね、この緊急事態中はね、きっと YouTube のサーバーに負荷がかかってしまうのも多めに広いところで入れていただければなと思います。斉藤さん、今日暑くないですか？全国的にめちゃくちゃ暑かったよね。やばい、イケメンのピットクルーに普通に怒られちゃった。26m のキャップは 14.1 秒、後ろとは 3.1 秒、その 0.5 秒後ろに、ボタンが控えてる感じ。もうこれは大丈夫でしょう。なんかもう事故らなければ大丈夫じゃない感じなんですけど、ルクレイとボッタスがね、どういう順位になるかなっていう、ちょっと気になるところはあるけれど。PHX さん、実況に来てたから、あんまりレース見てなかった。まあそういうね、見方もあるよね。そういう、作業用的な感じってのもあるよね。島田さん、ゴールデンウィークだから余計にかくつくんじゃないかな。まあそれもあると思う、みんなお休みだからね、本当に気持ちに入れた。斉藤さん、あのおなじみの音とか聞こえるの、あと少しね、伝統のうん、問題なし。そんな燃料で大丈夫か。小粋なシャツじゃないよそれはちゃう、それはちゃう。
それ小粋な術やな。よろしくや。ヤマさんもレースを見ようね。今なら走りをキープしてくれ。あと10分ほどで雨は上がるはずだ。ここでクラッシュしてもらわないと。ファイナルラップ、ファイナルラップ、ファイナルラップ、じゃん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 、ファイナルラップだよ。後ろはいっぱい開いているから多分大丈夫だよ。そんな燃料は大丈夫なの？大丈夫だ。もうでもね、よかった。いいのか、ありがとう。10周年だってね、映写台に。なんか、アプリ画像が公式で出してるらしいですよ。いや、ほんと早い。しかもさ、プラス短いのかな？周数がない。こうやって、やっぱりさ、グランプリによってさ、何周やるかっていうの違うんじゃない？一周あたりもさ、何、なんか違うの？例えばさ、フランスグランプリは27周走るけど、その分一周が長いとか、そういうあれになってるのかな？それとも本当にフランスは短いのかな？他のグランプリとか。そうなんだ。日比野さん、この間友人の家で一緒にやって笑いました。笑うな、笑うな。ファイナルラップ、いつの間にね。いや、ほんと早いよね。後ろは2秒以上離れています。お、また等価格に並んでいる。そして目の前には社会系の方が頑張って走っております。頑張れ頑張れ。レッドブル、素晴らしい勝利でした。アンソニー、今日の勝負の明暗を分けたのは何だったのでしょうか？今回のコースで最も勝利に貢献した要因は明らかにスピードでしたね。少しストレートな解説に思われるかもしれませんが、結局は速いマシンが勝つのがレースです。今日の勝因はまさにそこにありました。本日の勝者の登場です。レッドブルは今回並外れたパフォーマンスを見せました。チームが大変な努力をしたことは明らかです。彼らは今回手にした勝利を誇りに思っているでしょう。来たか、イエイイエイ。さあ来るぞ。出た、小粋なジャズかっこクラシック。出た出た。ではポイントを確認しておきましょう。チャンピオンシップのリーダーは全力を尽くしましたが、そのリードは今日の結果で少し失われました。さあ聞かせてください、今日のドライバーオブザデーには誰を押しますか？今日はダニエル・リカルドに目を引かれました。素晴らしいパフォーマンスでしたよ。ではコンストラクターのタイトルに移りましょう。現在のランキングトップは首位を守りましたが、その差は小さくなっています。今回のウィークエンドはこれで終了です。ご覧いただいてありがとうございました。また来週お会いしましょう。ありがとうございました。はい、ということで、ピッ、こ、これじゃない。これじゃないよ、これじゃないよ。ピッ、はい。ということで、お、はい、ということで第8戦フランスグランプリご覧いただきました。ありがとうございます。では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 、第8戦終了時点のポイントランキング見ていきましょう。ドライバーズランキング、1位ハミルトン136ポイント、2位がアルボン131ポイント、3位がベッテル119ポイント、4位がボッタス105ポイント、5位がルクレール82ポイント、コンストラクターズランキング、1位がメルセデス241ポイント、2位がフェラーリ201ポイント、3位がレッドブル186ポイント、4位がマクラーレン54ポイント、5位がレーシングポイント45ポイント、となります。45ポイント。ということで、ドライバーズランキングは
1位、10位が繰り上がりました。イエイイエイ。ということで久しぶりに、ハミルトンエラーで破り1位を取ることができました。これはね、雨の中でこの1位を取れたっていうのはかなりリベンジというかね、かなり大きいことだったんじゃないかと思いますね。1位のハミルトンと5点差にまで攻めて、ついてきたので、もしかしたら次のグランプリあるかもという見逃せない展開になっております。そんな、次回は第9戦レッドブルの本拠地オーストリアグランプリをお届けする予定です。時間は変わらず1週間後5月の9日土曜日の22時からの予定になっております。またちょこっと宣伝させてください。ピッ、私このチャンネル以外に、自分のレイミュージックチャンネルと YouTube チャンネル、持ってます。そこでは毎週月曜日のラジオ放送やカバー動画とか、あとシチュエーション動画上げてます。でここに書いてある通り、あさっての5月の4日土曜、5月の4日月曜日の21時半からこのレイミュージックチャンネルの方でラジオ放送を行います。そしてね、多分その次の日の5月5日の火曜日に私のチャンネルで雑談放送をするかもしれません。詳しいことは下にちょこっと書いてあるツイッターでお知らせするので、どちらもチャンネル登録やフォローお願いします。この放送の概要欄にそれぞれリンクも貼っています。ちょっと今日はね、なんか雨もあったり、この時間帯、この緊急事態下ってこともあって、ちょっとカクカクしちゃってたらすみません。でもやっぱりね、さっき言ったみたいに少し多めには見ていただけたらなとは思います。あまりにもひどかったら教えてください。もしちょっとね、アーカイブカクカクしてたら、ちょっとアーカイブ上げるの遅くなっちゃうかもしれませんが、少々お待ちいただければなと思っております。それでは皆さん、今回もご覧いただきありがとうございました。それでは1週間後レッドブルの本拠地オーストリアグランプリでお会いしましょう。バイバーイ。